症状が強いのに結果がはっきりしない場合、それだけの場合には精密検査に進む。忙しい人でも検査を受けやすい方法はありますか？これありますね。時間が取れないと、後回しになりがちですね。でも一番受けやすいのは自宅で寝るだけの簡易検査というのがあります。受け取りと返却だけで検査自体は普段通りに一晩寝るだけという人たちが多いです。例えば仕事終わり受け取ってその日の夜に装着して翌日に返すというだけで検査が進む場合もあります。症状が強いのに結果がはっきりしない場合、それだけの場合には精密検査に進むという2段階すると最短で進みます。いびきでお悩みの方、いびき治療専門上野いびきクリニックまでお気軽にご相談ください。